もう、エリカちゃんたら聖母。今は、これ誰かなビアンちゃん。ちょっと臭いですけど。ビアンちゃんが、そう、もみちゃん。もみちゃんがおっぱいもらってます。もう考えてない。みんなでおっぱいの取り合いをせんでも。なんでお母ちゃん見てるの？もみたん。もみたんおっぱい飲みよったん。もみちゃんおっぱい飲みよったん。あんた小太郎いう我が子もおるような子が、おっぱいもらいよったんじゃな。